こんばんは、東京ハブストーリーですよ。ハブピース、よろしくお願いします。シャープ13まで来ました、ね、あ、早いですね。 あっという間ですよ。いやいい番組ですね。まあ、こっちから言ってていいと思う。恥ずかしいですけど、今日はですね、はい、また場所を移動しまして、うん、六本木のど真ん中にあります、すごい沖縄ダイニング龍華さん、うん、テレビで見てイメージする六本木の、あの六本木交差点に、あるね、もうど真ん中、確かにこんなところに沖縄料理屋があるのかっていう、リッチ最高ですね。最高で、また名店でね、うんうん、有名なお店で、龍華さんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。玉木さん、今日の、はい、ゲストさんですけど、はい、僕の中学校の先輩の高校の先輩です、はい、いやむずいな、何他人だな。何何、中学校の先輩の高校の先輩、あ、はいはいはい、ディレクター案件ということで、なるほど、たまにありますよね。そうディレクター案件、だから今日は玉木ディレクターが会いたいうちなんちを連れてきてくれたって、ね、なるほどなるほど、楽しみっすね。どんな方なんでしょうか。誰でしょう。ハブストーリー、お願いします。こんばんは。こんばんは。こんにちはですか。めちゃくちゃハンサムな人。かっこいいな。初めてやりました。いやいや、どうぞどうぞ。絶対うちなんちゅうじゃないですか。確実ですね。日賀祐介です。日賀祐介さん33歳です。33歳、はい、若い。ちなみに日賀さん、どこ中ですか。名護の大宮中です。あ、大宮中、名護なんだ、はいはいはい、だから田舎顔じゃないですか。いやいやいや。でも、まあ、ってことはパッション矢野さんの後輩ってことで、ね、誰と一緒にしてんの。あのアウトサイダーの方じゃないですか。確かにアウトサイダーに出てそうな強そう感はあるけど。ありがとうございます、ありがとうございます。こちらがハブストーリー、ちょっと見ていきましょう。日賀さんのハブストーリー気になる。じゃあ日賀さん、カリーカリー脱ぎます。カリー言い慣れてたな。ちょっとじゃあハブストーリーをね、はい、1ページずつめくっていきながら、うん、はい、まずは最初のページ、え、はい、出ました。嘘、被害者さん33歳、え、名護市初の元 J リーガー、すげえ、世代別日本代表にも選出された、すげえ、日本を代表する選手になったうちなんちゅね。今夜のゲスト、ゆうすけは名護出身初の元 J リーガー。およそ7年間で4チームに在籍し活躍してきたうちなんちゅです。最初は大学卒業して横浜マリノス。横浜マリノス、すごいな。当時マリノスの、他の選手はどういう方がいらっしゃったんですか。それこそやっぱ中村俊輔さんだったり、はいはいはい、中澤優衣さんと、あと栗原雄三さんとか、はあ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 、中村俊輔選手と一緒にピッチに立つってどんな感情なんですか。最初はやっぱ入団前はやばい、やっぱ憧れてたんで、はい、中村俊輔選手には。それでサッカー始めたのもあったんで、はいはい、うわ、じゃあ憧れの選手と、すごいかな、すごいっていうか、もうウキウキっていうか、うんうん、どんなことするんだろうな、うん、はいはい、で毎日やっぱ一緒にやってるとやっぱ慣れもあるんで、はい、ただあ、うまみたいな。ちなみに比嘉選手はこれ、うん、ポジションはどちらだったんですか。自分は左サイドバックって言って、はい、左サイドバックって言ったら左のディフェンスの後ろですよね、はいはい、から攻撃に参加する。あ、そうです、はい、左サイドバックの日本代表選手に例えると誰だ、長友選手とかですよね、はい、長友2世、長友2世と言われた男。10年前ぐらいです。プロ入るまでですね。それ言われるってすごいことですよね。ちょっとプレースタイルにしたんで、はいはい、うん、長友2世と言わしめたゆうすけのプレースタイルを本人解説でお届けします。足が速かったんで、はい、体力には自信があったんで、はいはい、第二の長友って呼ばれてましたから、ね、もう本当プレースタイルあんな感じで、もうずっとここを行き来してる、はい、あ、そこばっかりってことなんですね。大体そうですね、たまにコーナーとかセットプレーでいろんなとこ行くんですけど、はいはい、基本はもうずっとここから行ったり来たりして、はい、ここ12キロぐらい一試合で走る感じ。一試合でそんなに走る。あ、そんな走るんすか、はい、しかもゆっくりじゃないですもんね、ダッシュですもん。結構ダッシュですね。だから2、3キロは減りますね、一試合。一試合で体重 2,3 キロ減る、はい、へー、夏とか特にすごいですね。前半でびちょびちょなのか全部変えたりして、はい、へー、 2,3 キロ分だって水分が飛んでるってことですもん、はい、その間ずっと飲んでるんですけど、へー、夏は結構しんどくて、
これ水結構飲まれるじゃないですか、はい、よくあの飲んでるシーンよく見るでしょサッカー選手が。そうそう、はいはい、あれ中水なんですか。なんか薄い基本水ですね。薄いポカリとか入ってる。ベンチ前とかにあるです。あ、そうなんですね、はい、で日賀さんだけ薄い泡盛が入ってる10日ハイボールとかそんな選手いる。左サイドバックってことは利き足は左なんですか。利き足右なんですけど自分左やってるんです。長友さんもそうなんです。はいはい、あ、そうなんですね、はい、昔からちょっと左なんか好きだったんで。左で蹴る。そうそうです。中学校とか小学校も結構バンバン蹴ってたんで。いやでも何年プロの世界にいらっしゃったんですか。選ばれることが7年ぐらいですか。7年プロでサッカーで飯食ってるってすごいことですよ。ちょっと10年ぐらいやりたかったんで目標は。やっぱそうっすか。引退されてっていうことでページをめくっていきますね。はいはいはい、引退後ありました、うん、現在は銀座で、はい、カラオケバーの店長。あら、サッカー選手を引退したセカンドキャリアとして、はい、銀座でカラオケバーをしてるんです。そうです、はい、すごいセカンドキャリアじゃないですか。でも結構酒も好きだったんで、はい、結構引退するまでが決めてて、サラリーマンはできないと思ったんで、はいうん、だったらもうバーやりたいなと。あ、もう引退する時点で、はい、引退して1年後知人の紹介で銀座の一等地に個室カラオケバーをオープン。店長として日々お店を切り盛りしているんだそう。客層はどんな感じのお客さんなんですか。銀座でよく飲まれてる、うん、お偉いさんというか、まあ、お金持ちの人たちですね、はいはい、クラブに、クラブ、アフターバーで、アフター、はい、あまり元選手だったり、まあはい、みんな引退していった人たちとかが、でオフシーズンにたまに選手もちょろっと。あ、いいですね。あれお店の名前は何ていうお名前ですか。ガーヒーバーって。ガーヒーバー、はい、え、ガーヒーバーっていう。あ、これはそのカバーで、はい、銀座ガーヒーバー。え、ガーヒーっていうのはそもそも自分がプロ入ってからですね、はいはい、マリノスの時にあだ名つけられて、うん、はいはいはい、そっかガーヒーでやってるんですけど、うんうん、でもすごいな、カラオケバー銀座でやってるってね。銀座ってね、そしてじゃあちょっとめくっていきますね。さあ、どんな人生を歩んできたのかということですけど、はい、名護市立の大宮小学校から大宮中学校、おうおう、もう当時から生粋のサッカー少年。小学校 4,5 年ですね。でもこれは小学校にサッカーチームがあったんですか。あ、そうです。そもそもその小4の時にサッカーを始めたのは何がきっかけだったんですか。友達に誘われてからです。あ、もう普通に、はい、足だけ速かったんで、はいはいはい、ゆうすけやろうよみたいな、いいよみたいな感じで。最初はどういう夢を持ってたんですか、サッカーを始めた時。中村俊輔さんと中田秀さんが自分らで一番有名だったんで、はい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 、まあ、とりあえず負けたくない気持ちで自分をやってました。誰目指すっていうよりは。なるほど、もうとにかく上手くなりたいみたいな、はい、で小学校中学校とサッカーをやって、うん、そこでの戦績というか成績はどんな感じだったんですか。県で 1,2 番でしたね、自分の代は。はあ、そうですか。小学校中学校ともに全国大会出場を果たすなど強豪チームの主力選手として活躍したゆうすけ。その後より高いレベルを求め千葉の名門流通経済大学附属柏高校へ進学。これはもう全国レベルのサッカーを求めて。そうっすね、もう全国でも高校だったら上の方で。あ、その時点ぐらいからはもうプロは意識してるんですか。一応意識はしていますけど、でもやっぱ未知じゃないですか。やっぱ沖縄から出てきて。そうですよ、ね、沖縄ではまあ意外といい方だったんで、はい、でも沖縄じゃないですか。はいはいはい、やっぱみんな上手くて全国集まるんで。あ、はい、終わったみたいな。やっぱ一回そこで折れるんだ。折れるってか、そうですね、鼻をこうへし折られて、はい、伸びてる鼻を。そんな環境の中でも負けず嫌いなゆうすけはデージ練習に励んで見事レギュラーの座を勝ち取ったんだそう。2年からレギュラーでした。ああ、そうっすか、はい、もうじゃあ高1の最初にうまーって思ったけど高2になる頃にはもうレギュラーに。そうっすね。へえ、やっぱ努力もあったっすかそこは。努力もそうやし、やっぱ負けず嫌いだったんで、せっかく出てきたからやろうみたいな。自分ら代の時に3年の時は、はい、インターハイが3位で、はい、で高円宮入ったんです、はい、クラブチームと全部の、はい、
それが優勝して、はあ、この高校選手権も優勝して、調子が良かった。すごい、もうじゃあ、まあ、黄金世代といいますか。そうですね、多分。高校卒業後、ユースケはこれまで多くのプロサッカー選手を輩出している流通経済大学へ進学。1、2、3、4だけでもプロがめちゃくちゃ出るんで、そこで毎日いい環境でやってたんで、もうこれサッカー面白いで続けて、はいはい、で2年からしかもそれこそレギュラーだったんで、はい、やっててよかったな。その2年からもそれこそアンダー世代にも選ばれて、はい、そこからオリンピックの予選まではずっと。うわすごい、いやすごい。大学4年間が一番良かったです。プロっていうよりサッカーも楽しくて、はいはいはい、はい、ちょっともうずっとスタメンやし。でも同じ学校にいる人たちがどんどんプロに行くって、ね、やっぱすごいですよね、サッカーの世界って、うん、だから目指すところもありますよね。やっぱこの高校大学に行ったら毎年プロ出るんで、はい、うんうんうん、やっぱ頑張ろうとか、はい、こいつらで勝てば いけるじゃんみたいな。お酒を飲みながらのユンタク、ここで当時付き合っていた彼女の話題へ。でもなんかモテそうですよね。だよね、顔もいいんで。確かに。彼女とかいました？今結婚してるんですけど、はい、中2から付き合ってる人と結婚したんです。かっこいい。めっちゃ遊んでる人と思ってた。すいません。確かにな、確かに銀座でバーやってて、ちゃんと見た目で判断してた。そうだね。中2から、だから大宮中の時から一緒。そうですね。同級生ですか？1校なんですけど。すごいな。高校から遠距離恋愛ってことですか？そうです。うわすごい。普通そこで 4,5 年遠距離してたって感じです。そこで普通ね、別れるじゃないですか、はい、中学生から高校生になって遠距離なんて、うん、そこも全然会えないし、うん、そうですね、一回も別れてないですね。じゃあその時に遊んでたんだ。いや絶対そうだ。遊んでない遊んでない。ずっと仲いいんですか？仲いいっていうか、まあ普通っす、何も。まあそっか。中学校から一緒にいたらもう、本当っすね。で、ちなみに中学生から高校生になって遠距離になるわけじゃないですか、はい、その時彼女さんは内地の高校行くって言った時なんて言ってたんですか？行ってまあ頑張ってって感じだったんですけど、はい、一生サッカーしてるんで、はい、自分はもうサッカーだけやってりゃいいと思ってたんで、はあ、あっちが何したかだから分かんないです、あんまり。ああそうなんだ。もう意識はサッカーにしか向いてなくて。そうですね。1年に1、2回会えるかなぐらいだったんで。そっか、はい、もう盆と正月帰った時ぐらい。正月ぐらいですね。かあっちがたまに来るかとか。でもすごいよな、その恋愛もずっと一緒に。いやだから奥さんもすごいですね。ね、奥さんすごいと思う、マジで。そうですね、自分より奥さんの方がすごいです。なんかすごいと思うわ。彼女さんとご結婚されたのはどのタイミングなんですか？大学の途中ですね、大学4年の。あ、在学中にですか？はい。ちびちゃんもできてて。あー、なるほど。ちょうどタイミング一緒で、じゃあ結婚しようみたいな。でもいいですね。名護出身初の元 J リーガー、ユウスケとユンタク。大学卒業後、ついに J リーガーへ、うん、この時はどんな感覚ですか？プロから声、マリノスから声がかかったの時は。でも3チームぐらいかかってたんですよ。あーすごいっすね。3年終わりぐらいで、はい。ちなみにこれ3チームから声かかってマリノスに決めたのは何が決め手だったんですか？やっぱシュンさんだったり、あ、そうか、憧れのね、君だったり、選手が中澤裕二さんとか、はいはい、がいたんで、やっぱそういう人たちとプレーしたい、うんうん、で、ここ書いてますけど厳しいプロの現実に直面っていうの。いやそうだよな、入ってみたらいろいろあるでしょうね。入ったもののという感じ、うん、はい、そうですね。やっぱ同じポジションに 2,3 人いるんで、はい、うんうんうん、じゃあ自分が行った時ブラジル人がいて、はいはい、サイドバック、はいはい、まあ無理じゃないですか。いやそれは なんでですか、なんでですか。なんていう選手ですか？ドゥトラーって言ってベテランがいたんです。はいはいはい、めちゃくちゃいい選手で、はい、まあ一緒に練習やってても、はい、これは無理だと
あ、もうその差がはっきり分かるぐらいなんです、そこから半年間ぐらいもうダメでしたね。もういいやみたいな。もうでもプロの世界に行ってるぐらいの人がプロの世界でダメだって思うような選手がやっぱいるんですか。そうですね、その時は思いましたね。やっぱこれはスタメン取れないわぐらいのは、はありましたね。厳しいプロの現実に直面したユウスケ、その後出場機会を求めチームを渡り歩きますが、試合に出られない日々が続いたそう。どんどんチームを移動していくのはもう試合に出たいっていう思いで移動していくわけですよね、はい、で、まあ、家族もどんどんついてきて、うん、で引退されたのが29ですか。はい、29までずっと現役をやられてて、引退を決めたのは何かこう決め手というか、もう俺引退だなって思う瞬間があったんですか。そうですね、最後の1年も怪我で。あ、怪我か。 10ヶ月が怪我したんで、はあ、で、あともういいやつ。でも J2 がオファーなかったんで。プロの生活を振り返って一番印象深かったこととか思い出みたいなのってあります？まだ覚えてるのはやっぱ初ゴールぐらいですね。ああ、いや気持ちいいだろうな。今も鮮明に覚えてる。なんとなく覚えてます。でも かっこ悪かったんですよ。誰かに当たって入ったんです。あ、そうなんですね。ディフェンスに当たって入って、はい、オンゴールかと思ったら公式得点で、おラッキーみたいな。なるほどなるほど。でも嬉しいですよね。はい、これから先どうしていこうとかっていう、この、まあ、今セカンドキャリアでカラオケバーを経営して、はい、まあ、成功されてる、こっから先元サッカー選手が銀座でバーやりながらどういう未来を見てるかっていうのもお聞きしたいですね。まあ、都内だと1店舗と、はい、あと名古屋に何かやりたいんで。あ、地元名古屋に全然何もやってないんですよね。はいはいはい、だから名古屋にちょっと余裕があったらって感じですね。うん、お店やったらぜひパッションさんなんかちょっと定期的に呼んで、確かにな、ちょっとミニライブとか やっていただけたら嬉しいですけどね。あ、ちなみにメッセージがありますっていうカンペですけど、なんか聞いてます？何も聞いてないです。メッセージ、メッセー メッセージ何なんでしょう。あ、メッセージが、先ほどから話で来てまいりました、はい、ナツこと、あ、はい、奥様のナツキさんからお手紙を。素晴らしい素晴らしいじゃないですか。いやー、それ一回飲みますよ結構飲みましたね、はい、この後。一番泣けるっすよ奥様からの手紙に名田早々。ナツこと、あ、奥様のナツキさんからお手紙を。素晴らしい素晴らしいじゃないですか。中学2年生の頃にお付き合いを始め、およそ20年間共に過ごしてきた奥様夏樹さんからの手紙サプライズ。ゆうえあ、いいです。付き合い始めたのが中学2年生の時でしたね。それからあっという間に約20年の月日が流れました。高校進学の際、俺内地の高校に行くと言われ、千葉に進学し、千葉と沖縄の遠距離がスタートしました。高校で選手権優勝、大学ではオリンピック候補と順風満帆なサッカー人生とは違い、プロ生活は苦労が多かったと思います。それを一切家庭に持ち込むことなく、家ではいつも明るくいてくれました。サッカーに関しては陰ながら見守ることしかできず、もしかすると私ができたことももっとあったんじゃないかと思うこともありました。正直、子供たちがもう少し大きくなるまで現役を続け、パパがピッチに立ってサッカーをする姿を見せてほしいという本音もあったけど、引退の時に後悔はないと話す姿にサッカーをやりきったすがすがしさが見え、ユウが決断した道、背中を押そうと決めました。ユウのおかげで多くの出会いやたくさんの経験をさせてもらい、普通ではきっと味わえなかった人生を送ることができ、感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとう。今は息子たちのサッカーを観戦したり、サッカーを教えたりと、パパのサッカー熱を子どもたちに伝えている姿は、見ていて本当に微笑ましいです。サッカー選手になりたい息子たちにとって、一番近くで一番の見本がパパだと思います。いつまでも
息子たちの目標のかっこいいパパでいてください。息子たちからもパパにメッセージを預かっています。最高。パパへ、いつもサッカーの自主練をしてくれてありがとう。これからも勉強サッカーを頑張るね。龍樹より。龍樹くん。パパへ、かわいい。いつもサッカーを教えてくれてありがとう。おーちゃんはもっとサッカーが上手くなるために頑張るね。大輔より。一番泣けるっすよ。楽しいことが大好きでハメを外しすぎるところが本当に心配です。お酒はほどほどに、健康を一番に考えてください。これからもよろしくお願いします。夏希よりと。いやー素晴らしい。ハブピー最高。やべえ。いやいやいや、ちょっと読みながら泣きそうになっちゃうな、これな。いやいや、じゃあ、ね、まあまあね、ほんと最後倉田さん。いやだ、比嘉さんがほらもう見てください、もうそうっすよね。手紙聞いて、うん、率直にいかがですか。まあ言った通りですよ、奥様の言う通り、うん、はい、やっぱり多くは語らずとも全部伝わってたんだなっていう。言われたことないんだよ。お子さんの手紙どういうお気持ちでした。最高です。いや本当最高っすね。そうですよね、はい、でもやっぱり子供にとってはね、元プロサッカー選手のパパなんてやっぱ自慢だし目標だし、やっぱり嬉しいんじゃないですか、パパとサッカーやってる時間は。ほんと。お子さんはどういう人になってほしいですか。どう、まあ、強い人かな。一人でもやっていける。はいはいはい。いや伝わったと思うし。伝わったな。いやー本当冒頭でも言いましたけど、本当いい番組っすね。本当にいい番組。いい番組ね。でもやっぱすごかったね。奥さんやっぱすごいね。中2からずっと支えてるんだもんね。ずっと支えてる人がいて、うん、だからこそこうやって輝いてる人がいるんだなっていうの。確かに。でちゃんと輝き続けてる気がします。その引退後も。うん。はい。いいお話聞けました。いや谷さん素晴らしい、はい、ガーヒー選手。ガーヒー選手元選手ね。元選手、どんな人でしたか。いやそうですね、うん、まあトータルですけども、はいはい、もう週ごとばっかり話して単中です。目見てで週ごさんはずっと俺に背中向けてたから、こんな飲み会何回もあったよなと思ってました。女のことばっかりこうやって仲良くして飲みたあったよなと思いました。のけもの感が。いやいや慎吾さん、まあ、サッカー好きですしね。失礼しました。ちょっと熱が入ってましたけれども、で、ね、まあ先々ね話していただいたように、うん、名護にもね何かちょっとこう、そうですね、うん、サッカーであったりお店であったり、はい、何かこう比嘉選手の何かが名護にあるとやっぱ地元の人嬉しいかなっては思いますね、うんうん、ぜひぜひこの先も、はい、そうですね、うん、また違う方面でまた出会いたいですよね、はい、そうですね、うん、今日も素敵な話聞けました。比嘉選手ありがとうございました。ありがとうございました。